はい、橋本キアの呪術プリスト。はい、橋本キアの呪術プリスト、2014年度2回目の配信となっております。今回も試合の数々見ていただきたいと思います。MC の橋本キアです。よろしくお願いします。アシスタントの三浦彩香です。よろしくお願いします。はい、じゃあスポンサーお願いします。橋本キアの呪術プリスト。この番組はファイターズショップブルテリア、金属工事、呪術一式、一徹、ダスコンチャス、ミューズ呪術アカデミー、ルマウ、株式会社フルフォース、スクランブル、以上各社の協賛により YouTube にて全世界同時配信にてお送りいたします。それでは CM です。はい、今回お送りするのはですね、2013年12月15日に九州の佐賀県木山市木山町大会で行われたドゥマウサウスジャパン2013、この試合の数々をお送りしたいと思います。この試合はですね、もう日本のトップの黒帯の一人である塚田一太郎選手、あと茶帯の、関根シュレック秀樹、この二人がですね、翔平選手ということで九州に行って、トーナメント階級別無差別、ね、ゲストっていう感じで、行ってますので、この試合の数々見ていきたいと思います。それでは VTR スタート。はい、ドゥマウ九州大会というとですね、もうご当地アイドルヒップスシップス、ね、これがですね、なんと最初と最後に、ライブをやると。でこのヒップチップスね、前回大会も見ましたけど、知ってるメンバー一人もいないというねもうメンバーチェンジが激しすぎです。もう知らない人たちでした。しかもこの曲はですね、なんとドゥマウ のテーマソングということでですね、会場で CDR で売ってました。もう非常にレアです。これ俺も買いましたけども、はあ、ヒップチップスなかなかね、ちょっと俺の好きな緑がいなかったのがちょっと残念なんですけど、緑以外の3人がいるっていうね、どうなんでしょうか。はあ、この畳の上でね、思わず私服でねパフォーマンスしちゃうところがね最高なんですけど、シップスシップスなかなか見れないですから。レアですね。レアですよ。どうですか、三浦さんもこういうアイドル活動興味ありますか。もうちょっと痩せたら考えようかな。おっと、マシュマロボディはい、そんな感じですね。まず始まりました女子アダルト紫色アブフルト級ワンマッチ決勝戦。八田弥生選手、TX 呪術アカデミーと甲斐真由美選手、ネアドアール東九州。で八田選手はムンチャールとかにも出場してましたね。でアジアオープンにも出てました。甲斐選手も、アジアオープン出てました。でこの甲斐選手と、八田選手も九州を代表する女子呪術家で、常に、この大会でよく当たってますね。で八田選手のやっぱちょっと体格が、大きいということで勝率いいんですけども、今ね、ガードからスイープ仕掛けたところですかね。はい、そして、道着を抜けてリスタートということで、さあここからどうなるところか。で引き込みましたね、甲斐選手。さあハーフガードサイドに、はい、足が抜けたらサイドにつけるんですね。そうですね、このハーフガードですね、ハーフガードの状態。さあ八田選手これどうだ。おっと、でこの女子のね、試合村田組はこの1試合だけでした。でまあ階級別組めないってことでね、アブソルートで試合が実現したところですね。ワンマッチ決勝戦。さあこれバックから、バックというかこれはもう締め入ってるんでしょうか。おっと、頭を抜いて、おっと、ズボン引いて、だけどそこからまたバック、うまい。さあどうでしょうか。クローズドガード、八田選手クローズドガード。八田選手階級はいくつなんですか。レイビーですね。
で甲斐選手は、ガロからプルーマってところですかね。はい、トモミウマスイープですか、これは起き上がりスイープ的な。ところでズボンを持って、プレッシャーをかけてパスガード狙い。でこのズボンを持ってこの潰していくところ、そして担ぎ、甲斐選手このままねちょっとプレッシャーかけられるとしんどいんで、これインバーテッドガード的な形になりつつありますけども、このままだとしんどい、ちょっと苦しいですね。はい、この足を畳む、あ、ね、こういう状態ならしんどいですね。さあサイドに回られてしまうのか。おっと、これまだパス入ってないですね。まだポイントを与えてませんけども、これちょっと襟持たれてるか。これはおっと、締め入ってるんでしょうか。これおっと、これバックマウント入りました。バックマウント4ポイント入って、さらにそこから締め、このズボンを持ってこれ締める。まだ攻めは終わらないですね。終わらないですね。バックマウントからもう矢継ぎ早にそのまんま締め狙い。だけどまだこれあの足は外しましたね。おっとこれポイントですか。八田選手、甲斐選手、八田選手ポイント判定勝ちですね。ワンマッチ決勝制しました。はい、続きましてアダルチャオビペナ級決勝戦、小鈴康選手対岩本康義選手、アクシス福岡小鈴選手、そして対する岩本選手、岩本ジュースアカデミー道場の主ですね。軽やかな動き、2人とも軽やかですね。おっとタックル、力強い。おっとけどこれはうまく、これまだポイント入ってないですからね。おっとこれだ、おっとこれはこれ場外か。あれ、これはポイントはどうなんですか。ない、何もない。エイソン硬直。おっと、あ、ポイントなしですね。で岩本選手もハーフガード。さあ岩本選手、おっと立ち上がった、立ち上がってここからおっと飛びつき、飛びつき三角。おお、小鈴選手結構動きいいですね。軽やかですね。はあ、小鈴選手あの非常にあのアグレッシブに動いております。岩本選手も決定的なポイントを与えてない。さあここからどう攻めていくか両者。これおっと岩本選手、これベリンボール的なところからハーフガードになってますか。お、けどベリンボールちょっと下げてますね。ここから一気にマウントから、おっと逆にちょっとベリンボール的な動きを見せて、動きと思えない。ああいいですね。ここからどうですか。切ってドライバーガード。お、けど足をもう流して、おっとこれでおっと、おお、さあこれでお互い立ち入りセット。はい、さあここからどうなる。おっとこれでタックルを、あ、これは2ポイントですね。
はい、小鈴選手に2ポイント入りました。はい、クローズガード、さあクローズガードからどうする、もう5ポイント取られてますからね。おっと、おひっくり返して、これはうまい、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 おけどまだそこ、まだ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 、おお山本選手も今いい動き見せました。いやこれもなんだ、締めか、あ締め、締め入りました、締めタップ、はい、小津選手、変形の締めですね、で一本勝ちで優勝です。はい、そして続きましてアダルチャオペサ級決勝戦、西本健二選手対関根シュレック秀樹、これがもう出ました、シュレック関根、うお力の、はい、今回のね、あのスーパーファイト的なこの軽やかな動き、このもうよそじのねシュレック、まだまだバリバリですね、アダルトで。この西本選手っていうのは2013年の JBJJF の村田組の、ベスト選手と、であのランキング1位で、通過してますね。でそれで今チャオビになって、これがチャオビデビュー戦です。でデビュー戦でいきなりシュレックっていうね、これがだ、これはまさしくね、あの九州対日本のトップというところでね、非常に注目の一戦ですね。あの西本選手、ね、村崎指から長尾に上がったばかりとはいえ、若さでは全然若いですから、アグレッシブに動いてほしいですね、ところですね。でもうシュレックのガードでパスガード、もう腕一本でも返してしまう、さあ西本選手これどうする、やっぱお互いね、これ柔道ベースですからね、タッチ技でもいけるぞと、やっぱ注目されてますね、注目されてますよ、もうこれはこの試合もね、ユーストリームで生配信されてましたから、このハーフ、このハーフガード、まあ足も組めない、一気にパスからバック、もう一気にバックマウント、マウントですね、これは。動きが軽やかですね。はい、マウントですね。これマウントにも、この関根さんにマウントされたらもう逃げられない。もうもがくしかない。もう一気にパスマウントですよ。動けない。さあ、ここから西本選手はもうこれはどうにかしても向き合いたいところですね。あ、もうバックマウント、おっと、もうポジションをもうキープして、もう関根さんはもうこれでもう相手の動きを見つつと、もう西本選手もここから逃げるしかない、逃げたいところ、逃げたい、でマウントからバックマウント、さらに、ね、ポイント入ってんじゃねえかっていうことでね、ポイントの追加もこの状態から抜けたいですね。ね、これ抜き合いたいですね。これバックは良くない。さあここで今逃げ時です。今逃げ時。あけどまあもうちょっと疲れちゃって、ちょっと疲れてますね。さあ立ち技。さあこれはちょっとね、一矢報いたいところ。おもう立ち技、立ち技勝負を拒否して引き込む引き込みましたけども、もう抱えてますね、抱えてますね、これは。さあハーフガードか、もうこの足がもう太い、つかめない、いやトイ風ですね、トイ風です、もう全然動けない、もうシュレック、おっとこっからうわ一気に膝十字、おお一気に膝十字持っていった、はい、試合時間6分51秒、膝十字でシュレック関根秀樹一本勝ちで、アテロチャオペサジフ級優勝です。強い
それでは今からネズミ捕りの説明をしていきます。まず相手の襟を使います。体格の襟を掴むときに注意してほしいときは、相手のなるべく首の方に行き過ぎず、手前に行き過ぎず、ちょうどこの中間のあたりに人差し指が引っかかるように掴んでください。そして相手の頭を抱え込むようにして形を作ります。そしてこのまま相手に対して、頭を入れるやり方とそのまま真横を向くやり方があるんですが、今から真横になった展開をやっていきたいと思います。このようにして相手に抑え込まれたような形を作ります。これができたら反対の手で相手の背中をしっかりとキープします。そうするとこの相手の背中を自分の方に引きつけることによって相手の襟をさらに深く掴むことができます。非常にこの状態で力が伝わります。それでは両手で力を入れていきます。例えば自分が下になっているとき相手がパスガードをしてきます。そのとき体格の襟を持ち、そのまま相手がサイドに回ってくる瞬間、相手の頭を抱えます。そしてこのまま相手に対して自分が横に倒れます。そして手を突っ込み、相手の背中を引っ掛け合います。そうするとこの状態で引きつけることによって相手の首を締めることができます。また、ネズミ捕りのバリエーションとして相手の頭を抱えた状態、こういうふうに亀になった時でも相手のズボンをしっかりとキープすることによって自分の頭を中にで回転させることができます。そしてこのまましっかりと相手のズボンと襟を引きつけることによってチョークが完成します。もしこの時相手の足が外れてもこちらの手をこちらに差し込むことによってここで締めていくことができます。以上になります。はい、続きましては、無差別級1回戦関根秀樹対林田慎太郎選手。この林田選手、長崎寝技研究会、おお、テイクダウン豪快、さすが。さあ長崎寝技研究、林田選手、あ、もう動いて、もういきなりバック。この林田選手も寝技研究会でやっぱ柔道ベースですかね、うん、九州っていうのはすごい柔道が盛んな土地なので非常に柔道の強豪とかが柔術に転向してるっていう人たち多いですね。さっきの西本選手もそうですし小瀬選手もそうです、うん、やっぱ柔道が強い人が、ね、柔道、ちょっとバックボーンに持ちつつ柔術にっていうことで非常に立ち技が強い選手も多いというところです。で三浦さんも柔道やってましたね。私もそうですね、柔道やってました、ね、何やってましたか。柔道も10年以上やってますね。何段ですか。私柔道3段です。3段3段です。3段すごい。まだまだ修行中です。柔道3段、はい、柔道3段かよちょっとびっくりですね柔道3段取るにはどうすれば取れるんですか。試合して
あとは型ですね。型、型をして。どういう型があるんですか？まあ、すごい難しいですね。固めの型っていう型と、はあ、と言ってるそばからもう腕十字。うわー、もう気持ちいいですね。でも今のね、バックからのその自ら回転する腕十字ね、あそこでね、関根さんにひっくり返られたらもうついていかざるを得ない4分7秒腕十字で一本勝ちです。はい、アブソルト2回戦、高橋正史選手対岩切勝則選手。二人とも細身ですね。そうですね。この高橋選手、アクセス福岡。おお、うまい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 。お、この締め。お、一気に一本。なんと22秒片始め。秒殺で高橋正史選手びっくり、秒殺一本勝ち。はい、続きまして2回戦、シュレック関根秀樹対、先ほどは、ペナ級優勝した小鈴選手です ね。さっきね、あの階級別で非常に息のいい試合を見せてくれた小鈴選手とシュレック、これも注目の一戦じゃないでしょうか。さあ、かかり、おっと、ひっくり返す、うわ、肩さくにってところをもう帯取りで返して自ら上になる。そして一気にもサイドポジション、でも足を畳みにいってますね。これはもうレッグドラッグポジション的な、もうシュレック120キロが抑え込む。これはかなりの体格差でペナですかね。50キロですね、体格、体重差50キロの体重差ですよ。女性一人分ですね。はあ、女性分、女性一人分って言ってますけどね。三浦さん今何キロですか？私気持ちは48キロ、ね、気持ちは48キロで、実際は実際はちょっとダイエットしないとですね。おっと、お正月太り。お正月どのくらい太ったんですか？結構太りました、ね、結構具体的な数字は言わずに。おっと、これはおー、今すごい1分24秒。もう今の決め方もすごい、空中でもう反転して決める的な、逃げれない秒殺、秒殺、すごいですね。はい、続きましてアデラチャビアブルト級準決勝、ディーン・レイノルズ対高橋正史選手。このね、ディーン・レイノルズっていうのが5月に行われる前回大会ですね。そこでの、チャビアフルト級の、優勝者です。で、今回このディーンとシュレックの、対戦の実現がすごく興味、実現が、ね、期待されてたんですけども、この高橋選手もさっきね、秒殺一本勝ちでやってますから、なかなか見えないですよ。このガード見てください。このガード、フレシキブルなガード、ね、ディーンはね、もう外人パワーでね、ぐんぐん攻めますけども、そこをうまくね、この滑らかなガードワークでちょっとパスさせないという。おっと、締めも入ってるか。さあ、ディーン・レイノルズ対高橋選手、この非常にね、このガード対パスガード、ディーンはちょっと攻めあぐねてる感じですね。おっと、しかも立ちに行った、立ちましたよ高橋選手。これ立って大丈夫か。でまた引っ込んで、さあ、ここはじっくりと、おっと、後ろからまた後ろ帯を取って、おっと、うまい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 、お互いいいカウンターのカウンターでパス。オディーンが、おけど足を絡めていくね。おっと、そしてまた足を、またガード、高橋選手もすごい手足長いですね。そうですね。おっと、これでもう、これは噛みつきパス、噛みつきですよ、噛みついてます。さあ、
お、まあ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 、おっとこれはまだまだ足かかってます、まだ足かかってます、足かかってますよ。ただ頭を押してこれでどうだ、おっとパスガード、パスガード入りました。3ポイント、さっきのねフレシキブラガードを突破しました、ディーン・レイノルズ。さあ高橋選手ここからどうする、まずこのサイドポジションをエスケープしたい。ただ下からねもうこれあの帯取ってますね、そうディーン、おっとこの 反対側に動き、おっとここからもバック、おっと、おうまい着地着地、さあ それでお一気に回り込んで、お足、お足を入れて、これはお、ここで、あ、これで、あ、バックマウント、バックマウントですね、これ4ポイント入りました。4対3、逆転しました。一瞬の隙をついてね、ここはまた締めですかね、お、入ってますかね、おっとディーン、これはちょっと動きが止まっているか、お、まだまだ、お、逃げてますよ、締めは許さん。高橋選手、もう一回回り、エリアまで引きつけてるところ、さあどうだ、ここでバックマウント、バックマウントの状態をキープしたままこの締めエスケープ、ディーン選手は回りたいですね、そうですね、これねちょっと劣勢のまんまポイントはもう1ポイント負けてます、これちょっとパスするなり何なりしないといけないけど、まずはこのバックマウントをね解除しないといけないですからね、おっとじわりじわりと腰をずらしていって、これ、おっとこれで、これをこれどうする、さあこれ向き合ってるんでしょうか、おっとこれインサイドガード、これパスだ、これパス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 、さあディーンここでねパスガード、もう高橋選手、おこれパス入ったか、おまだ入らない入らない、おうまいうまい、もうこれランスの試合時間少ないですよ、これアタックです、アタックラスト10秒、ラスト10秒の声、おっと高橋選手もいいですか、おっとこれ、おっとこれは、おお、うわあ、ポイント入らず、アドバンテージのみ、ポイント4対3で高橋選手勝利、ディーン惜しい、いい試合でした。はい、続きましてアデル・チャオビアフルト級準決勝、これ階級別のねあのペセシモでやった試合のリマッチです。シュレック対西本健二選手、いきなり1日2度目の対戦もうね外もとっぷりくれてますけども、これでもういきなりバックですね、ちょっと西本選手ちょっとあいにちょっとバックをやってしまったか、で、まあ、さらにバックマウントからフロントマウント、さあマウントポジションですよ、でそれで、締めを狙うところ、これに勝った方が、決勝戦になりますね、先ほど勝った、高橋選手の対戦になる、もう西本選手1日2度負けられないシュレックにちょっとリベンジしたいところ、なんとか動きたいですが、ちょっと、劣勢になって、大きく起き上がりました、はい、さあ西本選手ここから逆襲ですよ、逆襲、さあシュレックのガード、もうハーフガードですね、この足を1本二重絡みでもう固めております。さあそこからじゃあどうする、根島選手も襟を持ってベースを保っているところ、
さあハーフガードでディープハーフ、ね、この大きい人の、ね、ディープハーフは結構しんどいんですよね、うん、あの押さえつけられないですからバランスを取るのが難しい。上の選手もさあ西本選手ちょっと攻め上がれてる状態か、うん、でシルクも相手の動きを見ているところ、おお、このテクニシャンぶりを見せつける。ディープハーフからもう足をすくって起き上がってパス、スイープパスですね。でラプラ浸しております。シュレック選手は技が多彩ですね。多彩ですね。でかただのデカブツじゃねえぞとテクニックありますから体大きくてやっぱテクニックあるとね、厄介ですね。大変ですよね。さあ立ち技、この西村選手これも行きたい。もうおっとこれタックル、弾丸タックル不発。いやまだまだまだ、さあ行きますよ、まだまだ行きますよ。さあ間合いを見て、さあ柔道勝負か立ち技ね、大きい相手に立ち技勝負どうですか三浦さん、柔道。まあそうですね、私だったらちっちゃくなって背負いかけて、あ懐に入る、懐に入って一発狙うか、はい、それか、まあ、足技効かなそうですもんね。おまたタックル、ね、タックルもスプロールも反応がいい、ね、よく柔道家にはねそのもろ手刈りと、今禁止ですよね柔道。今禁止ですね。足触っちゃいけない。そう、そういうの結構有効じゃないかって、ね、そういう攻めをうまく見せてません、ね、西本選手。でシュレックもところはもう100も承知するばかり、足を触らせない。うわこれがおーおーおー、シュレック俺同い年ですからおーおーおー、西本選手もこれもちょっと何か見せていただきたい。おっと引き込んだ、ハーフガード、ハーフガードですよ。で腕を流す、腕を流しております。腕を流して潜って、おお一旦返して、このテクニシャンぶり、もう一気にスイッパー、おおなんだ今のは、アンクル、足首、アンクル、6分29秒、シュレックがもうテクニックで見せてくれましたね。力で決めたわけじゃないですからね。はい、そして決勝戦、シュレック関根秀樹対高橋正史選手、ね、先ほどの試合でディーン・レイノルズからね、まさかの番狂わせで勝った、4対3で勝った高橋選手と、ここ全試合1本で勝ってますね、シュレック関根。高橋選手はスピードで、おっとけどもうこれテイクダウン、おっとシュレックここでもう遊びがない。そしていやけど高橋選手も下からねリバースラヒーバー入ってますよこれ。で大きい相手ねベリンボールだと言わんばかりに回る、おっとほらバック、おっとやけどまだハーフですね。いや、けどマウントか？いや、まだ。お、マウントだ。もっともういきなりもうポイントで優位に立ちつつ、しかもマウントからもうグイグイと。さあ、マウントから何を見せるか。おい！おお！おもう技の一つの、ね、技にこだわらずに相手を動かしてさらにポジション優位なまま、はい、これでどうだ、これで相手インバーテッドガード、そしてズボンを引く、おっと潰す
すぶすとマウント、またマウント。さあどうすればいいんでしょうか。もうシュレックにはシュレックに対抗するにはどうしたらいいんでしょうか。本当に。さあニンザベリーもこれもしんどい。これだけ辛いですね。しんどい。あけどまだまだおろおろおおっと足がつったか足がつったか高橋選手カリウム不足さあもう地元のね声援を受けて戦う高橋選手腕十字おっと不発おっと腕木村蹴る腕離してもヘリコプターマウントあそして腕取ってますねいや違うニンザベリーだニンザベリーからあ腕を伸ばして1本とはいちょっともう高橋選手はもうディフェンスっていうかもう相手のポジションね取られてもね回復するのだけで結構体力使ってしまった感があります。はい。試合は3分1秒腕十字で、シレックス関根秀樹全試合一本勝ちで2回制覇ですね。はい、アダルト茶帯の試合の数々見てきました。どうでしたか。そうですね。あのシュレック選手の試合がもう衝撃的。そうですね。もうシュレック関根がね、あのでかいだけじゃなくて、もうポジションをねコロコロ変えてね最終的にはもう1本で決めると。ね、本当に力じゃなくて、ね、テクニックを見せてくれました、ね、あの大きい人大きくてしかもあの柔道ベースということで、ね、もう力もあるんでしょうけどもそれを、ね、感じさせない軽やかな動き素晴らしかったと思いますでそれであと高橋選手ね高橋選手はそのディーン・レイノルズ、ねうん、地元で同士の試合だったんですけどもあれも、ね、まさかの、ね、高橋選手勝ち、ね、あれも素晴らしい試合でしたねディーンも最後の最後までパスガード決めかけてね接戦でしたあれも 見応えのある試合だったと思います、はい、で続きましてですね、黒帯の試合の数々を見ていきますその前に、はい、CM ですああすいませんヒカルド・デラヒーバー先生の引退試合を行いたいと思いますはい、じゃあここからですね、黒帯の試合の数々見ていきたいと思います。黒帯はですね、群馬県前橋市から塚田一太郎が、ね、九州に、乗り込んでおります。で塚田選手はね、過去のドゥマウの九州大会でも小室選手のスーパーファイトを戦ったりして、九州には馴染みがあるということで、2度目の参戦、ねもう地元の選手たち、地元勢からも、あの塚田また来たと。いうことでですね、非常にあの塚田狩りにみんな躍起になって出てきたというところを見てくださいと思います。VTR スタート。はい、まずはですね、アダルト黒帯ペナ級決勝戦、高上陽介選手対塚田一太郎。もう高上選手はね、あの九州切ってのテクニシャンということでですね、なかなか。意欲的に試合してますねで高上選手はもともとプルーマですけども今回塚田選手がペナということで、うん、あえてペナに出てきたと、ね、で1回戦はこれ3人トーナメントで1回戦を共に勝利して決勝戦でこの一戦が実現しております、はい、もう塚田選手はねあのパスガードが得意とで対する高上選手は、ガードが得意ということですね
けどそのガードも一気にもう一気にちょぼこいてパス。パスさせてない、さしたか。おっとまだこれは粘ってるか。まだ粘ってますね。これまだパス入ってない。粘ってますね。ねえ、さあここですよ、ここの際の勝負、ここですよ。ここ粘れるかどうか。いや、ハーフか。いや、あ、入りましたか。まだ入ってない。足かけましたね。そう、そう、下からね、持たれてこれ切る。そしてデラヒバガード、そう、もう煽って煽って、さあここから、かなりのこのプレッシャーのかけ方、塚田選手のこのねノンストップですよ、ノンストップの攻め。塚田君もねもう30過ぎてますけど、まだまだもう元気ですね。若い。はい、もうブラジル人と一緒に、ね、工場勤めしてますから。そうです。そのね、群馬のね工場でね、なんか機械を冷やす機械を作ってるって言ってましたね。冷却機作ってるって言ってましたから、もう工場の生産ラインをね一手に引えてるね工場長ですよ。もうそのね激しいその工場勤めの合間を縫って練習してブラジル人にと混じってやってますからね。もう日本にいる日本人ですけど、みんなちょっとブラジリアンの、ね、ハート持ってますよ。はい、今年ね、ムンジアル行きますから、塚田選手。でも工場休めることが分からないって言ってましたからね。そう、塚田君がね、休むとその生産ラインが止まってしまうっていうぐらいね、重要なポストにいます。あ、そうなんですか。はい、だからその分残業してその機械を作ってから休みを取るって言ってましたね。なんとか今のうちにちょっと作ってもらって。そうです、今のうちに、ね、作っていかないと大変ですよ、塚田君。さらに春になんと結婚しますから。塚田したら33歳の春、絶頂期ですね。絶頂ですね。だそのムンジャルに行くチケットも JBJJF の、くじ引き当たりましたから。へえー、すごい。運持ってますね。運持ってますよ。で塚田君なんてね、 JBJJF から言わせる、まあ、ドゥマウ出てるんだからドゥマウのポイントで行けよっていうところなんですけども、くじで当たっちゃったんだからしょうがねえみたいな。ね、それもう一人のねくじ当たったのが杉本博樹選手、なんと JJFJ ですよ。一人 JJ、 かつてはね一人 JJFJ と言われた杉本博樹と、ね、ドゥマウのね常連選手塚田したら当たってしまったっていうね。JJFJ、 あ、 JBJJF もねちょっと泣く泣けない。でも本当にガチでやってるくじ引きっていうところ分かるんじゃないでしょうか。ああ、こんな塚田一太郎ね攻めてますよ。これハーフガード、ひたすら攻めてます。はい、高見選手 もうこれでねガード一応ね、パスガードされつつもこのガードでね粘っておりますよ。これでまだまだこれで何か一矢報きたい。足が抜けた。お、抜けましたか。おっと、これでこれパスか、場外際で。さあリスタート。はい、ハーフですね。足は入ってますね、1本。おっと、これだ。このねリバースドラヒーバー、さあリバースドラヒーバー、足を流す、足を流す、このレッグドラッグポジション。これどうする。もう色を持たれたか。ラスト1分30ですよ。ラスト1分30。おいった、いった。
おお、動く動く、アドバンテージ。ラスト1分、ラスト1分ですよ。まだアドバンテージ2対0、ポイント入ってない。お、これで、おっと、お、これは最後に、あ、 おっと、これだ、おお、早い、わ、パスガード、ついにパス、執念のパスガード、ついにパスガード決めましたね、塚田慎太郎。ラスト30秒、もう1本切ったところからも勝負をかけてパスガード成功ですよ。忍者ベリー、忍者ベリー、忍者ベリーはポイントはどうなんだ。これポイント入らず、入ったか。バックも入るか、ポイントが。そして締めに行く。これ頭突きパスですよ、塚田選手。はい、塚田選手攻め、もう攻めて攻めて、ポイント判定勝ちです。まずペナ級は優勝ですね。そして続きましてアブソルト級1回戦、佐々木大地選手、フレックスジュースアカデミー対塚田慎太郎ダンファイズジャパン。でこの佐々木選手、まあ、でかいんで、階級別の試合がなく無差別のみと。でかいんですけど、なんと引き込みましたね。ちょっとびっくりですこれは。佐々木選手階級はいくつなの。メイユペサード、ペサードとかでかなり大きい選手ですね。もうあえてもう階級別には出ず、無差別にのみエントリーですよ。で対する塚田選手はね、70キロですから、30キロぐらい、そうですね、差はありますね。でも塚田選手は常にドゥマウの大会とかでもアバスル出てますから、大きい人とはやり慣れてる、やり慣れてますね。そう、このラッソーガード、このラッソーガードかなりしんどい。でこれはね、なかなかがこのラストガードされると上からちょっとやりづらい。おけど、それを一気に、おっと、やりづらいって言った瞬間にパスしてしまいました。3対0。ラストガードかなりね、解除するのは手順が必要なんです。一気にパスしましたね。すごい抑え込み、パスパスと忍者ベリーのアドバンテージが追加。ファイトって言い方が柔道家です、ね、ああ、柔道ですよ柔道王国九州ですよ、金周期ですね。もう子供たちも言ってましたからね、柔道キッズたちが応援してましたよ。だそうなんね、だから地元の、ね、選手はその地元勢の応援を背に、ね、外敵で戦わないといけない塚田選手は、ね、もう完全にもうヒールでしたね。まあ、これバックもうポイントでもポイントで大きくリード、そして締め狙い。おっと、これはおっと締め、おっとバックマウントも入りましたか。そして送り襟締め、さあ送り襟締めです。はいはい、おっと、もうこれで上下逆転、今の締めを落としてね、これで。だ、ほら、ほら、アキレス、体重をかけて決めていくか、アキレス腱固め。これはしんどい。おっと、このアキレスはダメだったけども、この体重をかけてのスマッシュパスですよ。さあ、この声援が。柔道対柔術ですよ、ね、この佐々木選手もね、ちょっと初めて試合見ましたけども、ね、この大きい、ね、高くなるガードを、ね、引き込んだり、ね、アキレスやったり、柔道家らしからぬ攻撃なんじゃないでしょうか。技が多彩ですね。多彩ですね。そしてキッズたちの、ね、応援を背に、ね、今ちょっとポイントでは、ね、ちょっと取られてますから、
ってオムプラータ、おっとオムプラッタ、オムプラッタ、さあこれどうする、おっタップ決まりでオムプラッタ、なんと3分38秒オムプラッタで一本勝ち。塚田一太郎キッズも黙る静かになりました。はい、はい、反対ブロック、4人トーナメントでしたね。この高見洋介選手対中村優太選手、高見選手は先ほどペナ級で、準優勝、そして中村優太選手は、このアブフルートのみに出場ですね。で、この大会12月だったんですけども、10月に行われたアジアオープンでは黒帯名誉ペサードで、準優勝しておりますね。中村優斗選手しかもMMA にも出てますから。で先ほど一番最初に紹介した TRX 呪術アカデミーの八田雄選手も所属する TRX 呪術アカデミーの代表を務めておりますね。で、昨年のムンジャルでは、見事に1回戦を突破で2回戦で、敗れております。さあこのねやっぱりその中村選手も柔道ベースですから、でしかも体格もかなり大きいということで、がっちりしてますね。はい、高め選手のこのガードがね、先ほどもかなりフレッシュガード見せましたから、この高め選手どうでしょうか。これは地元勢同士の一戦ですね。パレスラ熊本対 T-REX ジュースアカデミー、どうでしょうか。この高亀選手はこの状態でちょっとでも、そうですね、かなりね、それしかもケツ上げられてますからね、ちょっとこうなってくるとちょっと腰の動きがかなり制限されてしまうので、かなりしんどいと思いますけども、どうでしょうか。ここはね、中村選手も一瞬のがっちりした動きがありますからね。これはじわりじわりいくのか、それとも一気にいくのか。さあこれはどう、まあここでちょっと高山選手、中村選手、このここのところですね、ここのパスのせめぎ合い、ガードキープできるか、パスをできるかっていうところ。お、反対側に回っていく、いやけどまだガードキープしております。おっと、これちょっと畳まれました、足畳まれしまいましたよ。ちょっと苦しいですね。苦しいですね、これは。ちょっとこれはかなりしんどい、これはちょっと熱かかってますね。しかも体重とね、パワー、そこをうまくしのげるか高見選手。おお、うまく戻したか、けどもこれ完全に体畳まれしまいました。あ、もうクラッチしてます、クラッチしましたか、これは。あ、これもね、高見選手、これはもうちょっとここのポジションはちょっともう耐え忍ぶしかない。おっと、これで返せるか、おか、タックルいけるか。おっと、仮面になったところで、これはまだ何もないですよ、何もないですよ、攻防的には。さあ時計締め、あ、これは柔道家が得意なクロックチョークからマウント、ああタップ、さっきのね時計締めの状態からそのまま締めが効いてたんでしょうか。はい、試合時間4分27秒、締めですね。これどういった締めかちょっと分かりませんけども、ラピュラチョークで、中村選手一本勝ちですね。はい、お互い1回戦を一本勝ち同士で勝ち上がった決勝戦、中村優太対塚田一太郎、これがこのドゥマウ九州大会の最終試合ということですね。かなり
注目度の高い一戦ですね。もうこれが最後の試合ですよ。他の試合全部終わってます。最後の最後、もう外も真っ暗ですまさにこのね、場内静まり返った状態でもうやるこの地元のね応援を一心に背負ったのも中村選手と、もう工場勤めの意地を見せつけたい塚田一太郎工場代表。工場代表ですよ、もうアジア王者ですからね塚田一太郎。しかもアダルトのアジア王者ですから。動きがもう早いですよね、はあ、選手は。これもこのね立ち技のこの緊迫したこのところ、もうさっきまで、ね、頑張れとか言ってたら子供たちも黙ってますから。このね静まり返ったところがいいですね。緊張感あふれますよこれは。なんか柔道の試合見てるみたいですね。そうですね。と塚田選手もね、引き込まないんですよこれが、うん、この引き込むと見せかけてのそのテイクダウンが得意としますから。おいっす、うん、今のねその投げ、うん、テイクダウン成功。2ポイント取りました。中村選手さあそこからこの塚田選手2ポイントビハインド。さあここからどう攻める。さっきもね、中村選手は上からのね攻めで一本取ってますからね高見選手から。さあコンタクトが外れる、ね、もうこの状態襟袖引きつつこのガード。このここ今片襟片袖的なところですかね。で塚田選手も左右に振っていく。もう他のマットもね開けてもう観客がもう来てますね。注目されてますね。そうですね、もう九州のエースですから中村選手は。九州対群馬ですよ。群馬の成人式はもう大暴れですからね息がいいですから群馬は。群馬といったらもう おっとまたさっきのオモプラットですよ。オモプラットですよ。させない。オモプラットをさせない。その手は食わんぞとアドバンテージ止まり。さあ立ち技からもうリスタート。さあどうする。さあ引き込んだ。今度は引き込みましたね。引き込みましたよ。さあもう試合時間が刻々と過ぎていくこの状況。さあ塚田したらどうやって攻めていく、ね、柔道の選手はもうすごいバランスいいですからね、なかなか返そうとも返せない。さあそこをどう攻略していくか。しかもね体格差もあります。パワー差もあります。おっと腕十字お腕十字一旦外すと見かけてまた決める。さあクローズガード。さあここでもうべったり座ってこれでもう脇ベース密着ですよ。密着ハーフガード。子供たちも見てますね。もう緊迫感がありますからこの試合は。もうさっきはねそうああだこうだみんな言ってましたけど、もうこれも緊張感以外何物でもない。この袖を引いてどうする。しかも突っ込み締め、もう体格差がある選手ならではの突っ込み締め。
今ちょっとポイントの時間をちらっと見た中村選手、あ、そう、3分の声、さあ試合時間10分のうちもう7分経過、あとこれ 3分切ってます。さあどうする、さあハイガード、ハイガード、またこれ腕十字狙いか、おっとこれでどうする、担がれると危険だ。中村選手、ここはもう一気にあのパスガード狙いたいところ、チラリと試合時間を見た塚田久郎、さあ今お気合いをもう一声上げても気合い入れましたね。さあこれでどうする、気合い入れましたよ。ラスト2分、ラスト2分、中村先生あと2分の声、そして塚田したのに誰も何も言わない。もう孤独な戦い塚田したろ。これそうですよ。もう九州の人たちはみんな九州のね中村選手応援してますから。地元愛がすごいですね。そうですよ。さあクローズガード、クローズガード。ラスト1分30。もう中村選手はもうこのまんまもう逃げ切り的なところでしょうか。ラスト1分半をね下からの攻めをしのぎ切ればもう中村選手勝ちです。あけどまあパスをいく、立ち上がりましたよ。 OB も投げ捨てる、やったおっとテイクダウン、2対2。そっからまだまだ行く行ってもパス、もう逆転ですよ、5対2。最後の気合が入りましたね。さあ締めですか、ラスト40秒、先生さあこれは締め入ってますか。動けないですね。おラスト20秒ニザベリーで2ポイント追加で、バック、最後までもう攻め手を緩めない塚田したろ。試合終了、すごいラストでもうやーって言ってますけども、場内、まあね、もうベストマッチ、もう両者の拍手ですよ。塚田一太郎の健闘は拍手、すごい試合でしたね。これで7対2、塚田一太郎執念の勝ち。中村選手、九州代表して決勝まで持って どんな感じだったでしょうか。はい、最後決めたわけじゃないですけど、さすがでした。優勝したどんな感じで本当に勝ったんですけど、もう勝った感じではないですね。本当にすごい試合でした。試合でした。残りの2分までですね、中村選手がリードで、やっぱり1分半ぐらいからぐわーっとなんかエンジンがもうトップスピードに入ったような感じがして、もう素晴らしい試合だと思います。はい、いつも塚田選手もバッチリな感じで、これからも頑張ってください。本当に今日呼んでもらって、こういった試合ができて本当に幸せだと思います。いろんな、ね、試合に出て、また勝ったりしてですね、いい結果出したいなと思うので、これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。最後にまた2人に拍手をお願いします。
それにて、12月15日、2019年の九州。はい、黒帯の試合の数々を見ていきました。最後のね、塚田一太郎選手のラスト1分の執念のテイクダウン、パス、ニーザベリー、この畳みかけたところ、非常にちょっと 見事あったんじゃないかと思います。あの緊張感、場の静まり方のところの緊張感、試合終わった後の万来の拍手、ね、まさにね、九州大会の最後を飾るにふさわしい激闘だと思います。どうでしたか？素晴らしかったですね。塚田選手やっぱ体がちっちゃくても最後まで攻め続けたのですごいなと思いました、ね。もうね、まさにな、もう本当執念の勝利と言っていいんじゃないでしょうか。素晴らしい激闘の数々でした。それでは CM です。はい、そんな感じですね。ドゥマウ九州大会激闘の数々見せてきました。シュレック関根、塚田一太郎、ね、もうゲスト選手が2人揃って2階級制覇ということですね。まあ、その分、やっぱ国内トップは強かったなというところを見せられたのとともに、その九州でこのままでいいのかと、来たるべきね、またあの今年の、ね、5月にもまた九州大会ありますから、そこではですね、もうぜひとも九州勢の奮起を期待したいと思います。はい、そんな感じで、橋本家のジュースプリストをお送りしました。じゃあ最後にスポンサー紹介お願いします。はい、橋本金也のジュースプリスト、この番組はファイターズショップブルテリア、金属工事、柔術意識一徹、ラスコンチャス、ミューズ柔術アカデミー、ドゥマウ株式会社、フルフォース、スクランブル、以上各社の協賛により YouTube にて全世界同時配信にてお送りしました。はい、橋本家のジュースプリスト、次週はですね、黒帯として再来日を果たした宮尾兄弟の試合の数々、ドゥマウ浅草大会、12月22日に行われたドゥマウ浅草大会、ついにですね、それをもう配信しますので、そちらの方もお楽しみにしてください。そんな感じでまた来週お目にかかりたいと思います。さよなら。さよなら。橋本家のジュースプリスト。はい、橋本家のジュースプリスト、早くも4枚目となる DVD が新発売となりました。出た。ジュースプリストファンにはおなじみの、そうですね、毎週のレギュラーコーナーのテクニック集だけを集めた DVD で、はい、でこの3つの売りがあります。販売ポイント、はい、まず1つ目、はい、テクニックがなんと45個も出ました。45個で3000円。3000で45個ってことは、これね、お値段技1個あたりにつき66円ですから、66.666666 66円。はい、その2、はい、通常放送版では、英語のままだったものが、ちゃんと字幕がついてる、もう字幕翻訳しましたから、ハウル・モントルフォ、アブマ・バルボーザ、パウル&ジョアオ・ミャオ兄弟、そして、はい、最後ポイントは何ですか？ドクトル・オーチ新テクニック収録。出ました。この DV のために取り押しした、はい、ドクトルオーチのテクニック、まあ言ってもね、ここ数年のテクニック DVD じゃ最も売れたと。そうですよ、噂の。もうそれがね、入ってますから、新コンテンツが、新テクニック4つ入ってます。おお、ね、これがね、好評かどうかでドクトルジュースのパート2が出るか出ないかっていうところですね。ぜひぜひこの DVD お買い上げいただけると思います。